生卵を割って入れます。はい、一応背の高い容器なのはもし飛び散った場合に、被害をね少なくするためっていう。でこの生卵を600ワットのレンジで1分加熱していきます。600だよね。600ですね。白身のさっきの子は見えてる？まあ今見えましたよね。あ、なんか今取れてる？